通勤通学中の皆様おはようございます。福田の世界時事ニュースのお時間です。さあ本日はですね、こちらのピクサーの新作映画エレメンタル、こちらのですねボックスオフィスが大変なことになっていると、そういった話題をね見ていきたいと思います。もうねこの番組を見てらっしゃる方だったら、ある程度ね内容わかってるかもしれませんが、実際ですねこのエレメンタル、なんでここまで失敗になってしまったのかが全くわからないんですね。ということで非常にねいろんな議論がされているというような状況です。そして今回はですねこのエレメンタルが失敗してしまった10の理由というねこの考察記事がですね、非常に興味深かったので、こちらをね見ていきたいと思っております。この番組は海外のホットな G ニュースをお届けします。通勤通学のお供にちょうどいいチャンネルとなっていますので、ぜひチャンネル登録お願いします。さあそれでは本題です。このねディズニーピクサーの最新作エレメンタルですね、邦題マイエレメントと言いますが、アメリカではね6月の16日に公開されました。これね日本では8月4日ということで、かなりね時差あります。まずはねこちらの記事を見ていきましょう。エレメンタルはピクサー史上2番目に悪いデビューで大失敗。こちらねフロップスありますね。ピクサーのエレメンタルはスタジオ史上2番目に低い興行収入、ピクサー映画でオープニング3日間でエレメンタルより収入が少ない唯一の作品は初代のトイストーリーで、最初の3日間の週末で2910万ドルを稼いだ。ただしこの2つの映画のデビュー作を実際に比較することはできません。またエレメンタルが2番目に悪いというのは単に技術的な問題にすぎません。ピクサー映画のオープニングがエレメンタルほどひどいものは歴史上前例がありません。まずトイストーリーは水曜日に公開されたため、2910万ドルの週末までにすでに990万ドルの興行収入を記録していた。またエレメンタルよりも1500少ない劇場で上映されていました。そしてトイストーリーは数世代前の1995年に公開されました。当時の米国の映画のチケットの平均価格は現在の半額以下でした。インフレを調整するとトイストーリーの週末3日間の興行収入は現在5700万ドル近くになるでしょう。ということでですね、このエレメンタルはピクサー史上興行収入面で最大の失敗作となってしまったわけです。なんですがここまでね極端な失敗になってしまった理由が見当たらないんですよね。そこでいろんなね議論が交わされているというような状態です。まず最初にですね、この映画ウォーク映画なんじゃないのと思う方いらっしゃるかもしれませんが、おそらくですねこのツイートなんですよね。この方ですねカイ・アバ・ハウスターさんという声優さんなんですね。この方がねこんなツイートしました。重大発表、ピクサー初のノンバイナリーキャラクターを演じることになりました。レイクに会いましょう。新しい映画エレメンタルでレイクの声を担当します。今夜友達と一緒に劇場で見ますので、見たければあなたも劇場に来てくださいと、こういったツイートをね行ったんですね。そうするとですね、これまでのディズニーのウォークにですね疲れ切った人たちがですね、またかと。実際はですねこのキャラクターがノンバイナリーという設定、そしてデイデモを使うっていう設定っていうだけで、それをね前面に押し出しているような映画ではないようなんですよね。そしてこちらのね声優さんがどうもねノンバイナリーということらしく、それで自分がねノンバイナリーのキャラクターの役をもらったよと、ツイートしているだけで、これはねただ単にフォロワーさんに向けたハッピーなツイートなんですよね。そしてですねこちらロッテントマトなんですが、オールクリティクス 75%、 トップが 65% ですね。そしてオーディエンス、ベリファイドオーディエンスが 92% で、これねオールオーディエンス見るとほら 85% なんですよね。これねすごく高いんですよ、オールオーディエンスが。これねウォークを前面に出して積極臭い映画だったら間違いなくここは下がりますので、これはねおそらく見た方のほとんどが楽しんでるということなんですよね。でエレメンタルがですねどういった映画かと言いますと、この方、これねピーター・ソーンっていうこの監督ですね、この方のねご自身のお話なんですね。実はこの方、韓国からの、ね、移民の息子なんです。ご両親が韓国人でニューヨークに移民してきたんですね。でこのピーター・ソーン監督はニューヨークで生まれて育っているんです。そこでね彼は幼少期、両親の使ってる言語韓国語ですよね、これがねすごく恥ずかしかったり、友達にお前ね母国に帰れって言っていじめられたり、でどこに帰るんだよみたいな話なんですけどね、この人はアメリカで生まれ育ってるんで。そして古いね韓国人の家庭の息子だったもので、祖母からはね絶対に韓国人と結婚しろと、お前は外国人と結婚しちゃいけないよなんていうね、結構保守的なことをね言われたりもしたそうなんですが、彼自身はね実際結婚していて白人の方と結婚してるんですよね。そこが主人公2人、火と水の全く違う属性の2人のラブストーリーに落とし込まれています。移民の息子として生まれて育ってきて見たこと感じたこと、それを描いているのがこのエレメンタルなんですよね。そしてこのピーター・ソーン監督はもうねピクサーで20年以上働いてらっしゃる方で、すごいですよ。ファインディングにもでしょ、ミスター・インクレディブル、ミミーの美味しいレストラン、ウォーリー、カール爺さんの空飛ぶ家、これでね脚本やってます。英語版のね崖の上のポニョ、これね英語だとポニョって言うんですけど、これもね英語版監督してます。そしてこの方とても多彩で、バズ・ライトイヤーでソックスの声優さんやってます。これです、これね、かわいいね、これねソックスって言うんですけど、この中身、この中身、この人です。面白いでしょ。 I am Socks.
Your personal companion robot. My what? でね、このインタビュー僕一通り見たんですけど、まあね、本当にいい話でしたね。どれだけ自分が苦労してきたか、そしてどんなね、葛藤があったか、そして両親への思い、そしてですね、この韓国とアメリカの移民のね、子供として揺れ動く気持ちとか、そういったものがね、いろいろ今まであって、それをこのね、エレメンタルっていう作品に込めている。そしてね、今はその両親にもね、すごく感謝しているというようなお話。で、このね、エレメンタルの制作中に、ご両親がね、亡くなってしまっているんだそうです。ここまで聞いてみてどうですか？イメージなんか変わりませんか？いわゆるね、みんなが好きではないウォーク映画とはちょっと毛色が違いますよね。ということで、いろいろなところからね、このエレメンタルがボックスオフィスでボムだよ、フロップだよっていう記事がたくさん出るんですが、これが原因ですというのはね、言えないんですよ、どこも。ということで、ここからが本題です。皆さん、ついてきてますか？ここから本題ですよ。ここまでが長い長い前振りです。ここから本題なんですが、じゃあ、俺たちが10個の理由を考えてみたぜという記事がこちらなんですね。ということで、こちらをね、ちょっと見ていきたいと思います。もしよかったらね、皆さんも、あ、これかもしれない、あれかもしれないというふうに、ね、考えてみていただくと面白いと思うんで、ちょっと見ていきましょうね。エレメンタルは、ピクサーが新たな IP を成功させようとする最新の試みだが、残念なことに、この映画の公開週末の興行収入は、かつて名門だったアニメーション映画スタジオにとって、またしても失敗であることを示している。このピクサー映画は、2023年6月16日に公開され、物質の4つの要素、火、水、土、空気が別々に共存しながらも架空のエレメントシティに住む人々の生活を描いています。エレメンタルは移民の経験と現実世界にはびこる外国人排斥からインスピレーションを得ていると同時にロマンティックコメディのジャンルも深く掘り下げています。ピクサー映画のプレミア週末の国内興行収入は4000万ドルになると予想されていましたが、その低い予想さえ大幅に下回りました。悲しいことに、エレメンタルは、ピクサーのこれまでの2つの劇場公開作品である、オンワードと、これ、2分の1の魔法ですね。オンワードと、ライトイヤーと同様に、興行収入が失敗になりつつあります。はい、まずですね、こちら1つ目ですね。ピクサーはもはやかつてのような高級ブランドではない。2000年初頭から10年初頭にかけては、ピクサーは前例のない成功を収めましたが、映画スタジオはここ数年、ワンネリに陥りました。トイストーリー、モンスターズインク、ファインディングにもミスターインクレディブルなど生み出すことで知られていましたが、その時スタジオにとって全てが下り坂になり始めました。ソウル、ルカ、ターニングレッドは映画館をスルーし、ディズニープラスに直行しました。ライトイヤーは2022年に全てを好転させるはずだったが、劇場公開は控えめに言っても期待外れで、現在エレメンタルもそれに続くことになっている。これらの映画が悪いわけではありませんが、ピクサーが以前のように信じられないほどヒット作を生み出していないだけで、人々が新作映画を映画館に見に来ない理由がわかります。ということでね、まずこれ一つ目。もうすでにね、ピクサーに期待していないというお話です。ド直球ですね。これ皆さんどう思いますか？二つ目。観客はピクサー映画がディズニープラスで公開されるのを待つべきだと知っている。多くの制作スタジオと同様、ご時世のあれの中、ディズニーの戦略は映画をそのままストリーミング配信することであった。ソウル、ルカ、ターニングレッドは広範囲に劇場公開されるのではなく、ディズニープラスでデビューしたため、人々は遅かれ早かれ、すべてのピクサー映画がストリーミングサービスで公開されることを期待しています。すでに料金を支払っているストリーミングサービスで、後日エレメンタルを視聴できる場合には、劇場でエレメンタルを見るために余計なお金を使うことはないだろう。おそらく人々は、ピクサーがディズニープラスでエレメンタルをリリースするのをただ待っているんでしょうと。これはありそうですよね。どうですか皆さん。ディズニープラス待ちの方結構いませんか？これはあると思うな。ちょっとね、多いんで、どんどんいきますね。エレメンタルのカンヌプレミアは裏目に出た。ピクサーは過去作の興行成績が振るわなかったことを承知している。そこで、アニメーションスタジオは、ライトイヤーの失敗から学ぼうと、この映画がイベントで知名度を上げられることを期待して、2023年5月の第76回カンヌ国際映画祭のクロージング作品としてエレメンタルを初公開した。残念ながら、カンヌでエレメンタルのレビューは好意的ではなく、映画の古代宣伝にはほとんど役に立ちませんでした。視聴家たちはピクサーの新作映画のファンではなかったし、6月に全世界で公開されるとき、映画に対する彼らの厳しい批評は明らかに映画にとってプラスにはならなかった。これはね、有名な IP を使った作品ではありませんので、カンヌ国際映画のクロージング作品にまあねじ込んでは見たんですが、それほどね、批評が良くなかったと。そして次、エレメンタルの評価はグッドだったんですが、グレートではなかった。カンヌの視聴家たちは、エレメンタルをピクサー最悪の映画の一つと呼んだにもかかわらず、プレミア公開の週に殺到した残りのレビュアーは、はるかに優れていた。これらにより、エレメンタルのロッテントマトのスコアは、57% から 80% に上昇。初期の評判から大幅に向上した。しかし、全体的なレビューは、ほとんどが肯定的なものであったにもかかわらず、ピクサーの基準を満たしていませんでした。この批評は、人々がこの作品を劇場で見る必要があると示唆するほどの圧倒的な古代宣伝を引き起こさなかったし、多くの人は劇場で見なかった。
暑いです。非常に混雑した夏の映画としてエレメンタルが公開されました。エレメンタルの初週末の興行成績が非常に悪かったもう一つの理由は、この作品が他の多くの話題に値するタイトルと並行して初公開されたためです。フラッシュはピクサーの映画と同じ日に公開され、スパイダーマン、スパイダーバース、リトルマーメイド、トランスフォーマー、ライズオブザビースト、ファースト X など他の映画も同じ日に劇場で公開されました。競争が激しすぎてエレメンタルはその暑さに耐えられませんでしたと。これはですね、割と初期から言われてましたね。特にディズニー同士ですね、リトルマーメイドとのね公開の間があまりにも短くて、要するにこれスクリーンをねお互い取り合っちゃうんですよね。ディズニー同士で食い合ってしまうというようになってしまうんじゃないか、そんな懸念はね結構前から言われてましたね。アクロス・ザ・スパイダーバースは家族向けの優れたアニメーション映画です。エレメンタルが公開週末に競合しなければならなかった作品は他にもたくさんあったが、その最大の脅威は間違いなくスパイダーマン・アクロス・ザ・スパイダーバースであり、もし誰かがエレメンタルとスパイダーバースどちらかを選ばなければならなかったとしたら完全に負けだった。ここ面白いですよ。おそらく人々はエレメンタルのネタバレよりアクロス・ザ・スパイダーバースのネタバレに遭遇することをはるかに心配しているため、この映画は必見の映画ですが、エレメンタルはそうではありませんと。どちらかというとみんなはスパイダーバースの方がやっぱり興味があると。で、先に見ておかないとスパイダーバースのネタバレをされちゃうから、優先されるのはスパイダーバースだと、まあ、そういった考察ですね。これ面白い。エレメンタルはフランチャイズエラーのオリジナルムービーということで、こちらねフランチャイズ以前勉強しましたよね。そしてその後にあるこのエラー、これが本日のキーワードです。はい、こちらエラーですね。特定の出来事や発達段階が典型的な期間。ちょっとねこれよくわからないかもしれませんが、これね簡単に言うと時代っていう意味です。なんかねこう特徴的なことがあってそれをね割り当てられるような、そういう使われ方ですね。例えば IT 時代とかネット時代とか、まあまあそういう感じなんですね。なのでこの場合はね、このフランチャイズエラーでしょ、フランチャイズの時代っていう意味になるんですよね。ですのでこれはエレメンタルはフランチャイズというのが当たり前にあるこの時代の中にあるオリジナルの映画だということを言ってるわけです。続編といえば、現在世界はフランチャイズが支配し、オリジナル映画は無視される時代です。興行収入10億ドルを突破した最後のピクサー映画は、トイ・ストーリー4だったので、スタジオが5作目を作ると固く決意しているのも不思議ではない。多くの人は映画館に行くときに、自分が何にサインアップしているのかを知りたがりますが、オリジナル映画についてはほとんど何も知らないので、お金を払ってオリジナル映画を見るのは怖いです。スーパーマリオだったり、スパイダーマンとはもう訳が違うという話ですね。興行収入は全体的に苦戦している。エレメンタルの興行収入の苦戦の根本的なレベルでは、ピクサーのせいではない。人々は以前のように映画館に行かなくなっているが、その理由の一つに普段は自宅に気軽で映画を鑑賞できることが挙げられる。フラッシュの初週末興行成績や2023年の他の期待外れの作品、リトルマーメイド、ファースト X、アントマンなど、2023年の興行収入で苦戦する映画はエレメンタルだけではない。人々は後でエレメンタルを見に行くかもしれない。エレメンタルが公開され好意的なレビューで注目を集めている。これまでチケットを購入するのをためらっていた人も今なら購入するかもしれませんと、まあ、そういうことでね、まあ、口コミでいいよというのが広がっていけば今後ね伸びていくかもしれないというお話ですね。ピクサーのエレメンタルのマーケティング計画は精細を書いていた。エレメンタルのオープニング週末の興行収入が期待外れだった最後の理由はピクサーの映画に対するマーケティング計画、あるいはその欠如にある。スタジオはこの映画が劇場で必見の体験であることを家族に納得させる必要がありました。むしろその実行は他の基本的な映画マーケティング戦略と何ら変わりありません。つまり予告編を公開して人々に見てもらいたいということです。エレメンタルのマーケティングプランは混雑した6月のリリースの中で目立つほどユニークである必要がありましたが、そうではありませんでしたと。これはね、先ほど出てきたものとちょっと近いものがありますね。もうね、ちょっと競合が多すぎて、まあ、そこにね、埋没してしまったと。それ自体のマーケティングがまずかったんじゃないかと。まあ、そういったお話ですね。さあ、今回はですね、全米で公開されて、興行収入がね、かなり苦戦しているというエレメンタルが、どうして失敗してしまっているんだと、そういったね、記事を見てまいりました。福田が思うには、やっぱりね、このキャラクター2人の見た目がちょっとね、引きが弱いっていうのと、あと見た人はね、おおむね面白いって言うんだけど、最高傑作っていうところまではいかないんですよね。結局やってることはズートピアだよねって言ってる人は結構多くって、やっぱりねどこかで今まで見てきたストーリーを別のキャラクターがやってるだけっていうのはね結構言われてますね。なのでディズニープラスでいいかなと思ってる人が多いんじゃないかなというような気はしますね。皆さんはどう思いますか？よかったらねコメント欄で教えてください。それでは本日はここまでです。今日の動画良かったよと思っていただいた方、ぜひチャンネル登録高評価お願いします。それではまた通勤通学中にお会いしましょう。